すら、明日も永遠と石を投げよるばっかりやし、もうバナナが切れたんかな。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ってことで出発していこうか。さあ、今回は、お、さっちゃんが行く。ちょっと待って。ちょっと待って。お、さっちゃんと、りみちゃんと、はい、あとは、めぐちゃん。はい、出発しよう。この仲間たちで旅立ちます。さあ、ゴーゴー。の前に。の前にやけどね。ちょっと待った。いつまでも遊び心を忘れない。ご存知、ミスタークイズマン。チラリと見えたあれは誰かな？今日のクイズはチラ見せクイズ。やります。それでは、レッツクイズ。あれ、やめとくってした場合は何？そのまま進んでいくんかな？答えることなく。チラ見せクイズ。全部で3問。さあ、行ってみよう。1問目。ペンペン。イエーイ。かわいい。やるじゃないか。2問目。王様。ちっちゃい王様だな。やるじゃないか。ありがとう。3問目。早いけど今のはキルアだよね。はい、楽勝。お見事。やったね。おめでとう。君には参ったよ。これをあげちゃおう。ゲーム券を3枚ゲット。やったね。ではまた会おう。ゲーム券がだいぶ溜まっていく。ミートピアね、ゲーム開いた時点でアンケートで3枚もらえたりするもんね。やったね。すでに6枚ゲットしたということで、行くか。ゴーゴーゴー。なんだかいい匂い。誰かおならした？おならの匂い？いい匂い。まさかの。なんか食べ物の匂いでもしてきたんかなって思ったけど。お、メガファイヤ。強いぞ。強いぞ、りみちゃん。いいね。私がリアルで言ったことと同じことがセリフで。珍しくやる気。あやき。もうみんな結構楽勝なんじゃない？ね、一発でやっつけていけるし。汗かいちゃったよ。まあ、夏だから。はい、レベルアップ。メガエクスプロージョン。やったね。なんか結構さ、妖怪ウォッチとか見よったら、めっちゃもらえるお金が多いな。ユートピア。超いい感じやん。ハサミ打ち、お！いけー！から焼き。まあ、多分一人でも今の一発でいけたような気がしなくもないけど。メガファイヤー。あ、そこは一発じゃないんやね。安らかな気分。どういう表情なあれ、安らかな気分の表情。確実に怪しいこと考えると思うんやけど。おっしゃ、いけい。なるほどね。それはでも、パワーアップしてるの。本人ニコニコしながら食べてるけど。集団劇から。しかし誰からも不満が出ないという。勝てたか。激辛でも美味しければ問題ない。美味しければね。アスモの秘密知りたい。元大魔王やけんね。何かしらありそう。あれ？真っ暗で何も見えない。誰か電気を、お、みんなどこ行ったの？右を探す。誰かいる？え？お誕生日おめでとう。まさかの。みんなからのプレゼントだよ。どこからケーキを用意してきたんだ。あ、ゲットしたケーキ。今日だっけ？いいよ、そんなことは。ケーキが食べれるということで。ね、みんなせっかくプレゼントしてくれたけん。よし、行くぜ。せっかくのオロチが、変な顔になってしまってる。かっこよくしてあげてよ。いけ、ビッグエボン。
ラライトニング、どうだどやー、鼻をつまんだですって、手もないのに。あ、あるわ、玉持ってたわえ、でも玉持っとるけん無理やん、鼻つまめんやん。もう片方の手ってこと？玉で殴られるのめっちゃなんか間抜けな感じするよね。どうす、僕が作った HP バナナをどうぞ。ありがとう。これってなんかその時その時フォークが違ったりとかするんかな。今回の自家製 HP バナナめっちゃまずかったよみたいなないんかな。勝てたね。ほら、もう一回一回もらえるお金が多いよ。いい感じだよ。でもなんかモンスター出てきすぎじゃない？めっちゃ短い距離やのにさ、なんか延々とたどり着けんような気がするんやけど。目的の場所まで。ダブルスラッシュ！みんな愛してるよー。いいね。みんなさっちゃんが大好きに。サッカーを大好きになればいい。おっと、結構、あー、めぐちゃん、まさかの、ちょ、HP バナナとかじゃないんよHP バナナとかじゃなくてさ、ちょっと唐焼き、余裕だね。おっと、危ないよ。みんな危ないよ、だいぶ。あ、焼きバナナ。というか、宴会料理作れや。宴会料理を作れや、おい。えい！石投げよる場合じゃないって。自家製バナナを早く用意してきて、アスムは。回復だよ、回復、回復をしろよ。上回復料理。この状況で遊ぶんすか。私が横で攻撃されましたけど。いや、君の攻撃は何の足しにもなっていないよ。いやー、オロチ強くね、ちょっと。誰もあれか、回復というか、復活系の呪文とか覚えてないんか。アスムは延々と石を投げよるばっかりやし、もうバナナが切れたんかな。お、挟み撃ち。ちょっと時間がかかった。楽勝ではない楽勝ではない。あ、そろそろ着く。はー、やっと着いたわー。めぐちゃん、いつの間にか元気に。助けた人が2050人になったので、神の力の目覚め。HP 振りかけ増量。HP 振りかけのサイズが700から720になった。ほっほっほ。助けた人々の感謝の気持ちが新たな力を目覚めさせたよろな。これからもどんどん怪物たちをやっつけて、ミートピアの人々を救ってやってくれ。ちなみに、次の目標は2100人助けること。頼んだぞ。ほっほっほ。お、スキルレベルアップー。りゅーわー。結構気になる。二人は気遣うを覚えた。相手がダメージを受けたら慰める。大丈夫？大丈夫ではない。はい、それじゃあ料理を。あ、タテグラタンとオロチのムニエルは、初めてなんよね。ニュー。ふわふわの白身をバターで焼きました。レモンソースでさっぱりといただきます。なんか説明がめちゃくちゃ美味しそうなんですけど。普通に美味しそうなんですけど。おっと。フィッコーちゃんがちょっと死亡してしまった。てか食べ物少なかったんやな、結構。はい、それじゃあゲームコーナーでルーレット。英雄のエプロンをください。これは私ってことやろ？英雄のエプロン、お願いします。
あ、止まれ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 。お、これはいったー、やったね。めっちゃギリギリのところで止まった。景品、英雄のエプロンゲット。当たりにくいところで当たったらめちゃくちゃ嬉しいね。さあ、どの色にしようかな。赤か。でもな。よし、これでいく。青。はい、そして、お小遣いを。はい、キャンディーさん、鍵の杖。これを買っておいで。よし、ちゃんと買ってきたね。よかったよかった。かわいい。あ、似合っとるね、今の格好にも。よき。さあ、それじゃあ、出発しますか。またしても。さあ、それじゃあ、今回は、誰が行きます？お、くるみん。そして、ミラさん。はい、そして、キャンディーさん。よし、行こう。さっきとは全然違う？料理人の服、エプロンを20種類集めよう。達成。さあ、この先。お、これもう来たんじゃない？ほら。来たんじゃない？うん、2回言う。さあ、どうよ。この塔は魔王が怪物に作らせたんだ。天空から人間たちを見下ろせるように。天空？ずっとずっと上の魔空間と呼ばれる場所。超魔王は魔空間にいると思う。そしてこの先が魔空間への道。まだ続くんかい。よし、行こう。なんで来ないの？魔空間は呪われた世界。普通の人間じゃ耐えられない。僕はこの先には行けないよ。あ、もう普通の農民というかなんというかやけん。そっか。今までありがとね。こちらこそありがとう。魔王のことお願い。まあね、この辺でもダメージ1とかしか与えれんけん、回復には役立ってくれたんやけどね。元大魔王アスムが仲間を抜けた。ここからはサポートなしや。おー、すげえ速さで上がっていった。なんか思っとった感じと違う。さあ、進んでいきますか。魔空間。わけのわからん記号がいっぱい飛び交いよるな。星座ともまた違う感じ。よくわからん。いっか。でもなんか、タツノオトシゴとか、緑虫みたいなのとか、いろいろ。なんだこの空間。わー。目、鼻、口、メガネ。あ、そういうことか。なるほどね。これって、誰かの顔から奪ったの？超魔王、なんてひどいこと。やめさせよ、こんなこと。うおー。じゃあ、緑虫みたいに見えるのは口とかってことか。え、タツノオトシゴ、あ、タツノオトシゴみたいなやつは目なんや。なるほどね。どうした、大丈夫か。脅かしてあげて、そこで。いけ。ダメージが。結構なダメージが。大変。うおー。気合いやね、気合。スペースゴブリン。魔空間は宇宙なんすか？でも確かになんかめっちゃ上に飛んでいきよったけども。最強集団撃から。おっと。犯人袋爆発。ちょっと仲違いしてしまったじゃないの。お仕置きフォーク。お、いいぞいいぞ。どうだ？イエーイ。やっほー。さあ、どんどん進んでいく。転ばないで。周り一体どういう感じになっとんやろ。ちゃんと実体はあるの？なんかうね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 しよるけど。機体っぽくない？隕石。おお、隕石。やっぱあれなんやね。宇宙なんやね、きっと。納得できない。どうした？何が納得できないんだ？ダメージ？お、挟み撃ち。いってらっしゃい。いいぞ、強いぞ。よし。
びっくりした、爆発するかと思った一瞬。いやー、巻き込まれて、クルミンまで巻き込まれて。よし、オッケー。どうだ、結構頑張ったね。上岸石チョコの方が一回りぐらいでかかった。今新しい服欲しいな。まあね、今ちゃんちゃんこやもんね。もっと違う感じの服が欲しいよね。おー、ゲーム券めっちゃ手に入るやん。やったやった、お得。お、あれはメグちゃんと私か。心から好き。二人は心の声を覚えた。自分が倒れていて相手が致命的ダメージを受けるとき HP を回復させる。お、みんなの様子。フィッコーちゃんとリミちゃん。なるほど、プレゼントか。買っちゃった。ドキドキ。プーはリミネにプレゼントをあげた。もらっちゃう。なにそれ。あ、まだやった。カスタネット。わーい。リミネは喜んでいる。お。カスタネットってなんでこの色なんやろうね。決まっとんかな。赤と青っていう風に。結構気になる。二人は褒めるを覚えた。ほら、倒したよ。うん、すごいね。嬉しくて上機嫌になっちゃう。いつも思うけど、これに効果はあるのか。あ、怖いよー、フィッコーちゃんが。違う、プーさんやった。あ、フィッコーちゃんで会っとった。プーを好きなフィックルがこっそり見ていた。リミネばかりずるい。フィックルはリミネに嫉妬した。そういうこともあるよ。自分も仲良くすればいいんだよ。はい、それじゃあ料理を。お任せで。ああ、あさっちゃんとりみちゃんとプーさんも。みんなじゃねえか、ほぼ。はい、それじゃあゲームコーナーでルーレットを。英雄の玉をください。これはプーさんか。英雄の玉。あの、戦車のやつやろ、多分。ああ、ダメだな。これはペア旅行券のやつだな。ですよね。止まると思ったよ。景品、ペア旅行券 A クラスゲット。ペア旅行券誰にあげる？はい。それじゃあバカンスへ。レッツゴー。いってらっしゃい。めぐちゃん、あゆな。さあ、楽しいひとときを楽しんできてくださいまし。二人は旅行を楽しんだ。楽しかったね。ねえ。おお、一気に。さあ、それじゃあ、みんなにお小遣いを。おお、みんなめっちゃ欲しがるやん。超欲しがるやん。とりあえず、じゃあ、さっちゃん、英雄のマイク。よし、来い。これ、神秘的で綺麗。いいね。武器の色も変えられたらいいのにな。さあ、ここからはもう買えないやつですね。1906ゴールドしかないもん、今。ほら、買えない。貯めよう、頑張って。ほい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければ、チャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に、再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ、もう魔空間までやってきたし、あとは、超魔王をやっつけるのみかな。頑張ってこう。